マッスーマッスー筋肉はマッスーマッスーマッスー筋肉はマッスーマッスーマッスー筋肉はマッスーおいでよマッチョねー。どうもこんにちは、こんばんは、白尾自由也です。相変わらずダンベル何キロ持てるにハマっております。皆さん今期のアニメいかがでしょうか。ぜひともよければね、皆さんのおすすめアニメなんかもコメントで教えていただけたらなと思います。ということで本日はこちらのダンメモをやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。ちょっと待って、画面がなんかすごい変な風になってる気がするけど、大丈夫だ、 OK、 戻りましたね。はい、ということで、本日ダンメモですが、アニメ連動ガチャが、今週もやってまいりましたので見ていきたいと思います。ちなみに私ですね、まだアニメ、この話がちょっとまだ見れてなくてですね、このキャラクターが、まあ、どういったキャラクター、まあ、キャラ名とかも全く詳しくないんですけども、ちょっと見ていきたいと思います。開催期間8月17日から24日までとなっております。はい、で今回もですね、アニメ連動無料11連ガチャ夜の女王が、1回限定の無料で回すことができますということで、運営様ありがとうございます。私結構ね、いい感じにアニメ連動は無料ガチャで星音キャラが出てくれてますので、今回もねちょっと期待していいんじゃないかなと、思っております。で今回キャラ紹介、星音のアシストキャラ、夜の女王イシュタルっていうキャラクターがですね、追加されました。まだこのイシュタルに関しては私まだアニメ見てないので、どういうキャラクターかちょっと、わからないというところではあるんですけども、アシストキャラで登場でございます。敏捷が高いですね。敏捷が515ということで高くなっておりまして、アシストスキルが、敵全体の物理耐性、魔法耐性、敏捷を減少しつつ味方全体の毒耐性を上昇させるということでございます。まあ、毒耐性というところなので、まあ、次回のイベントあたりで、まあ、相手が、まあ、毒を、食らってくるとか毒をなんかやってくるのかなという、感じではあるんですけども、まあ、今回なんといってもね、物理耐性、魔法耐性、敏捷も減少できるという、まあ、トリプルね、効果というか、まあ、トリプルスリーならぬトリプル効果みたいな、感じなんですけども、まあぜひねちょっと皆さんも引いてみてはいかがでしょうかというところではございます。で今回からですねちょっと変わったのが、今回のアニメ連動型ですね、普段であれば星音冒険者の出現率が 2% のところ、冒険者が 1%、そしてアシストの出現率が普段であれば、1% のところを 2% ということで、逆になっておりますね。なので今回のアニメ連動ガチャに関しては、アシストキャラが、出やすくなっておりますというところなので、まあアシストね、欲しい方はまあぜひ引かれてみてはいかがでしょうかというところでは、ございます。こっちもそうですね。はい、普通の方もそうなので、初回4回10回目にポジション、新キャラが確定、イシュタルちゃんが確定というところでございます。では行きましょう。アーネちゃんのね、ちょっとボイスが、少し大きくなっておりますので、スキップだけさせていただけたらなと思いますので、ご了承ください。では、無料ガチャ行きましょう。行くぜ！エクスプロージョン！ちょっとスキップさせていただきます。はい、ということで、すごいカミカミだったけども、ガチャの結果はこんな感じでございますね。まあそう簡単にはうまくいきませんね。無料10連というところで、まあなかなかね、星音キャラっていうのは出づらくはないと思うんですけども、まあありがたいことにね、私アニメ連動で結構星音キャラ、引かせていただいてるんでね、まあ今回は仕方ないかなというところでございます。はい。なのでちょっと次回に期待してね、皆さん次回のダンメモ動画も楽しみにお待ちいただけたらなと思います。今回のこちらのねイシュタルちゃんのガチャ、皆さん引かれた方はぜひともよければ、コメント欄にて結果を教えていただけたらなと思いますので、よろしくお願いいたします。ということで皆さん本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければ初見で来ていただいた方はチャンネル登録、いつも来ていただいている方は高評価、コメントいただければ私の動画のモチベーションにもつながりますので、お手数をおかけいたしますがよろしくお願いいたします。概要欄に私の Twitter のリンク、他の配信アプリのリンクや LINE グループ白王子ファミリアについての詳細なども載っております。お時間ある時に目を通していただけたら幸いでございます。よろしくお願いいたします。ということで、皆さん本日も、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回のダンメモ動画でお会いしましょう。またな。お疲れ様でした。ありがとうございました。